激しく同意とか、デジタルスクラップをニュアンスがつかみやすいからなんです。皆さんこんにちは。ところで皆さん、英検1級のライティングや面接試験対策をするのに、新聞やオンライン記事を読んだりする機会も多いんじゃないかと思います。私は英検1級受験を決意する以前は一般教養が皆無な状態だったので、頭の中がお花畑みたいな感じで新しい知識をつけるのに新聞は本当に役に立ちました。なので今日は英検試験対策中、私がどんな風に新聞を活用したかということについてお話ししようと思います。新聞を使って学習するメリットとしては、トピック特有の英単語をまとめて学習できるからなんです。そこでデジタルスクラップをするんです。私はエバーノードというアプリを使いました。もし本当に新聞をこうチョキチョキ切ってスクラップしようとすると、私はこんな状態になります。なので本当にデジタルスクラップがおすすめです。まず日本語で新聞を読みます。私はこんな風に紙バージョンの新聞を毎朝読んでいます。読んでる時に英検で問われるようなトピック、例えば当時で言うと長時間労働過労死の問題、そして憲法改正の問題、そういったことに触れた記事を見つけたら、同じ新聞社の日本語版と英語版をオンラインで探します。で、見つけたらそれをエバーノートにコピーします。どうしても対応するデジタル版の記事が見つからなかった場合は写真に撮って保存します。エバーノートっていうアプリは写真で撮った記事を文書にして保存できる機能がついてるんです。エバーノートを立ち上げます。新規ノートブックを作成、ここのカメラをタップして写真を撮影にします。こんな風に何もしなくても自動的に撮影されます。これを見るとこの文書で保存、こんな風に文章で保存できます。私は上は英語、下は日本語っていう風にしてコピーして貼り付けました。これがエバーノートのページです。上が英語です。そしてこの下が日本語です。必ずタイトルは入れてください。なぜかっていうと後で検索するときに便利です。勉強中あるいは面接の練習中に、ああの記事もう一回確認したいと思ったときは簡単に検索して確認できます。エバーノートは保存すると PC でもスマホでも iPad でも自分の持っている全てのデバイスに同期されるので、思い立った時にいつでもコピペ保存をしていつでもどこでも勉強できるわけなんです。まず本文からこうやってでコピーして新規作成、これがノートですね、貼り付けます。ここのタイトルをコピーしますな。こうやってこれもタイトルも必ずここのところに入れます。でこの下に本語バージョンを入れたいのでここにまた貼り付けます。なぜ英語と日本語をセットにするかっていうと、対応する日本語訳があった方がその英単語やフレーズのニュアンスがつかみやすいからなんです。英検のライティングや面接試験では語彙力も採点基準の中に入っているので、ちょっと難しめの単語を使った方が評価のアップに効果的です。でも無理して使おうとすると失敗する可能性もあるので、無理のない程度に使ってください。私は特に社説を活用していました。私は朝日新聞を読んでいたので転生人語とかもすごく役に立ちました。社説とかのそういったコラムの何がいいかっていうと、筆者の思いとか意見が含まれているからなんです。私は受験する前はあまり自分の意見がないタイプだったので、何も考えてない薄っぺらい人間だったわけなんです。そういう意見を参考にしながら勉強を進めていきました。そして自分の意見と似ていたりとか激しく同意と思ったら、まるまるそのフレーズを拝借して本番でも使えるように覚えるようにしていました。ということで私はデジタルスクラップのおかげでとっても効率よく勉強できました。そしてすごく役に立ったと今でも思っています。なのでぜひ皆さんもやってみてください。